この転送道路上は大ヶ島Hとして整備されており、昭和天皇が同行された折に読まれた女性の歌碑が建てられております。タラチネの母の子の牛諏訪吹は、この海の日に花咲きによる。諏訪吹は西伊豆町の町の花になっております。お時間がありましたら、ぜひお立ち寄りください。またのお越しを心よりお待ち申し上げております。ありがとうございました。